本当翔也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 バカだ俺これ追い込んでやんだぞ翔也誰翔也
またかなんて声が聞こえたんで、ちょっとおね幕開けの前に声を変えながらみんなやりながら笑わないよとか言って、絶対笑わないよ、絶対笑わないよ、え、みんな笑ってました？だってここ俺が笛を弾かないのが面白い。頑張って真顔しました。カッコ笛って書いてた。笛って言ってる。笛って言ってる。誰もわかんないよ、サイトの。やめろお前。人に名前を諦めるか。ベエさん、ベエさんなの。ベエさん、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 ベエさん。あ、どうも、ベエです。あの、そう、最近あのバイト先でも笛って呼ばれ始めて、バイト先にね、野辺さんとか葉月がいるんだけど、そう、あのそういったことがあって、あのそうシフト表にも笛って書かれ始めたから、そう、多分本当にね、斉藤直哉って言っても多分反応できないと思うんですよ、俺も。斉藤直哉って誰ですか？それだけは覚えてあげて。お前素なの？え？え？スライスじゃないですよ。本当の人ですよね。年齢って誰だ？え、てかなんかあれだよね。今いっぱい来てる谷川さんいついらしたんですか？今いつ来たんですか？今。ありがとうございます。みっちゃんさん何留学者にライブってみっちゃん留学者にライブって、今すぐえ、もし留学者ダイレクト、ダイレクト、ダイレクト、やばいですね。帰るわけに喉がパーってなる。やばい薬じゃねえか。やばい薬、ちょっと手出しちゃったんですよ。ちょっと薬ください。先生留学者って俺のあれだと思って、あとは、あ、そうだ、三つ南国これで引退します。え、引退？今日で引退する人が国がなくなるみたいな。国が滅亡しちゃうんです。滅亡しちゃうんですよ。だから移民受け入れたらなんか存続できますかね。税金はもうなしです。別をするんでなしです。私が国王でいれるのも今日だけです。今日までです。悲しい。悲しい。これは何だ。これって何？何がですか？遠征してるさ、遅刻の家の大臣みたいな。あー、大臣。なんか参謀的な。なほ国民だそうです。財務省だ、財務省大臣。何がいい？何がいい？国の中でバレるの？5分の1がバレるの。バレ国技だから仕方ない。日本の相撲みたいな。そもそも国民集まってもバレーできないっていう。バレーの合調にキャッチャーとかあるじゃない。あ、なるほど、キャッチャー、キャッチャー、野球ですか？野球もっとできない。バレーの合調にキャッチャー。だから熱波するの。上さんは魔法の笛だから、そうだから国民じゃないか、国民じゃないんだ。だからここまでが三つの王国でと魔法の笛だから。そう、ここまでの王国ベースだね。ベースだね。ベースだね。この衰退してる国にあの笛で何をもたらしてくれるのかってとこから。あ、魔法の笛だから、多分だから国民が4人でも生きながらえてるんですよね。すごい。まあ、それも今日までなわけなんですけど。いなくなるからだ。無能なのがバレちゃう。国王は無能なのがバレちゃう。はい、てなわけでですね、次の曲いきます。Thank you.
最後盛り上がって